む丸ごと麺。ありがとうございます。息子が通っている幼稚園でヤギを飼育しているんですが、ちょうど1年前に京都のヤギの赤ちゃんに誕生しました。よく生まれた時に赤ちゃんを見ることができ、息子もちっちゃくて可愛いんですよ。とそんなヤギの赤ちゃんの今の
165か。165。出来上がりです。さすがソル。熱いよ。熱いっすね。あれはネジ。ちょっとぬくもりがありますね。そういうことができる自然の中で育ってるって素晴らしいですよね。石垣とかって白いですか？白くじゃない。軽めですか？ちょっと締めて。白いかな。なんか戦闘天国子供の頃に描いた沖縄の残ってる感じがするから。そうですよね。
やらちゃいがちじゃない。その場所聞いたことあるけど、今に消えられる。花の刑事とかで忍者が馬の人に蹴られた話だから、それ勉強したけど、漫画で勉強する。うちいっぱい閉めちゃっていいよ。ちょっと入ってる。入ってる。あなたの好きな動物やこれ入れていいっすね。お前がちょうどいいかもしれないですね。いいっすね。ありがとうございます。これ短くなりますね。これ短くなります。だいぶこじんまりするんですよ。